ちは。 IKEA 大好きなサヌです。よろしくお願いします。9月に IKEA ではたくさん新商品が出たんですけども、特に注目度の高いアイテムを紹介していきます。世界中の IKEA で今季睡眠にフォーカスをしているそうで、プレス向けのイベントに参加してきました。マットレスの選び方ですとか、今季注目のソファーベッドなんかをいろいろ紹介していただきましたので、結構私も気になるのがあったので、またじっくり次回にそれは紹介したいと思います。まずは売り切れそうな新商品から紹介していきたいと思います。新商品出たよっていう話をインスタグラムのストーリーズでいつも垂れ流してるんですけども、こちらの商品がむちゃくちゃ反響ありました。こちらは3年ぐらい前には売ってたんですけど、日本ではなぜか最近売ってなかったっていうものです。なぜかずっと黒だけだったんですよね。なので白復活、みんな待ってましたっていうね、コメントたくさんいただきました。で、私も待ってたうちの一人で、待ってましたと速攻ポチりました。小物配送で届きました。ちょっとね、組み立てはちょっとトリッキーなんですよ。今3倍速でお届けしていますけども、ひたすらにネジネジしていきます。これは有酸素運動ですね。いや、腕に効いてるぞと思いながらネジネジしております。かなりいい汗をかきました。あとですね、穴を開けるっていう作業がありまして、そこは霧みたいなもので今までだったら開けてたんですけど、今回私は電動ドリルを持ってるのでそれを使いました。非常に早くて便利ですね。電動ドリルある方は使ってください。持ってない方は買ってもいいかもです。4箇所開ける必要がありますので。はい、というわけで完成したのがこちらの、テレビ台なんですね。壁に固定できるように金具がついてます。固定するためのネジは付属していません。これはずっとやりたい活用例がありまして、このね、ムーリッグの下に置くっていう。ムーリッグっていうのは IKEA で売ってるすごい安いハンガーラックです。シンプルなデザインが人気なんですけども、足元にですね、このように置くことで収納力がアップするという、結構世界中の人が昔からやってる IKEA ハックでございます。ムーリッグの足元ってこのようにバーがありますので、物をちょっと置きにくかったんですよね。でもこれを置くことでうまいことをまたいで、こう棚が2段できるというわけです。こうやって使ってるよって方も実際多いかなと思います。無印の引き出しを置いてみました。横幅は3つ綺麗に並びます。高さ方向は深型の方がちょうどいい感じですね。浅型だとちょっと上に隙間があります。奥行きはがっつり出っ張りますけども、ムーリッグの足と合わせて置いてる感じですね。それで手前がこのぐらい、ちょっと2センチぐらい出っ張るって感じですかね。で、不思議と引き出してもずれないです。続きましては IKEA のボックスを並べてみました。まずクッキスですね。これは奥行きも高さもちょうどいい感じですね。色もすごく合ってると思います。で、真ん中はリーサトルプバスケットですけども、こっちはもうスレッスレです。スレッスレ。オペレーション悪いかなと思いますね。持ち手がいい感じに取っ手みたいになってますけども。はい、で一番左のはフローディスバスケットです。このような形なんですけども、ペコって折って浅くして使うことができます。ちなみに一番下でも置くことができます。あと無印のヤワポリも置いてみました。ちょうどいいですね。新商品でポチったものを紹介します。そう、ハチカバーです。ハチカバー前回の最後にね、興奮気味にお伝えしましたけど、いやちょっと剥がすのに苦労してるはい、最後興奮して話したんですけど、ハチカバー可愛いのたくさん出てるんですよ。で、まずこれ1個目買いました。はい、もちろん植物を入れても可愛いですし、リビングで使う生活感のある小物を入れておくのにちょうどいいです。すごくデザインが可愛いと思います。色味は少し黄色いかな、伝わりますかね。この日は雑誌の取材撮影がありました。もちろん IKEA に関する話で IKEA アイテムの活用例みたいなのをいろいろご紹介してた時にですね、編集者の方もカメラマンの方もこれすごいってリアクション取ってくださったのが嬉しくって、そちらを YouTube でも紹介しようかなと思います。ちょっとした改善模様替えなんですけど、洗濯機の上のコーナーです。最初はペンキ塗ろうと思って養生してたんですけど、
やっぱ気分が変わって壁紙を貼りました。シールの壁紙がちょっと余ってたので継ぎはぎ貼りましたね。はい、で白くなりましたと。でこのねごちゃごちゃした配線を隠すのに、配線とこの管を隠すのにショッティスを手前に貼りました。たったそれだけなんですけど非常にすっきりしたと思いませんか？でもちろんこちらのレール、引き出せるハンガーレールもとても便利に使っています。引き出してこんな風にちょっとした物干しにもなりますし、掃除機を引っ掛けておくのにぴったりな場所になっています。こちらのレールが1500円っていう破格なんですよね。はい、改めてビフォアがこれ、アフターがこちらでございます。新商品の購入品です。こちらは収納ポケットです。はい、こちらは IKEA では有名なデザイナーさんですね。私が大好きなタブレットスタンドもこちらの方がデザインされてるんですよ。フェルト生地になっています。結構固めな生地感でポケットがたくさんついています。裏はゴムバンドもついていますね。結構凝った作りだなと思いました。値段の割に。ポケットがたくさんありまして、大きいポケットとでその後ろ側にこちらをもう一つ大きなポケットともう一個ちっちゃいポケットがありまして、手前にこんな風に横に編み込まれたようなところがあって、ここは引っ掛けてペンとかメガネなどを引っ掛けるところだそうです。こちらの収納ポケットはどこで使うかと言いますと、ベッド用なんですね。ベッドのマットレスの下に敷いて固定するというものだそうです。ただ私自分の寝室に行って気づいたんですけど、本当にうち、足つきマットレスで挟むとこなかったんですよね。はい、というわけでこちら商品画像ですけども、このようにして本来は使うものということでした。こういう風にソファーのアームにかけてみます。フェルトなので意外と滑らないですね。ただリモコンを入れるにはちょっとポケットが大きすぎてちょっとごちゃごちゃするかなと思いました。かといってね、この小さいポケットにはちょっとキツキツでマチがなさすぎて入れにくいなって感じですね。もっと薄いものじゃないと、ちょっとしたノートとかハンドクリームとか入れるのにいいんでしょうね。タブレットを入れるのにすごくいいなと思いました。であとはノートパソコンも入れられるってことでやってみました。かなり薄手で小型だろうなと思われる MacBook Air は入れることができました。ノートパソコンっていうより多分タブレットなら入るんじゃないかなと思いました。で持った感じはこんな感じです。はい、続きましては9月に登場したブレンボールゲーミングコレクションです。本当はこのキャスター付きのワゴンを真っ先にね紹介しようと思ってたんですけど、思ってるんですけど、意外とこちらの黒のこのソファーっていうんですかね、パーソナルチェアが良かったんですよね。これはちょっとね意外と良かった。でまずこちらのキャスター付きのワゴンなんですけども、側面にこまごましたものもこのように収納できるようになってまして、そこがすごくいいなと思いました。サイドテーブルみたいな感じで使えますし、この中の仕切りはですね縦にすることもできます。なのでゲームじゃなくても工夫次第でいろんな用途がありそうなのがいいですよね。でこちらのラウンジチェアはぜひ皆さんちょっと座ってみてほしいですよ。まずクッションが丈夫なポケットコイルなんですよ。で結構しっかりしてて座り心地が良かったです。でこの背もたれがまたねちょうどねちょっと角度がついてるんですよ。ですごく安定感があってすごくリラックスできるなと思いました。でさらにこのように変形させることができて足をね伸ばすことができるんですよね。もういい感じに持たれながら足も伸ばせるっていうのがすごくいいなと思いました。こちらは青色もございます。 IKEA ですごく人気のあるクッションカバーのシリーズでサネーラというシリーズがあるんですけども、そちらの新色が出てました。
このようにちょっとねベルベットのような光沢のある生地が特徴となっています。とても綺麗でした。動画の前半で述べましたけども、今回鉢カバーがすごい可愛いのが本当に多くてですね、こちら見てください。すごい可愛い。オンラインで見るよりだいぶ白くって、いや本当に同じものって思ったんですけど、めっちゃ可愛かったです。オンラインの写真で見るより動画で見た方がちょっと質感とか伝わったら嬉しいなと思うんですけども、どれも質感がすごく素敵だなと思いました。こちらのグレーベージュのものも濃淡があってすごく綺麗だなと思いました。で、私はやっぱりこちらのサイズが気になってて、ちょっとメガネを立てるですとかね、ペン立てにですとかね、収納にも使えそうですし、本当色味がねすごく綺麗なんですよね。私のこのボキャブラリーをどうにかしてほしいんですけど、すいません。で、色違いもあります。で、結構このようにさっきのグレーベージュの色違いですね、カラーバリエーションもいろいろ出てます。ちょっと秋っぽいお色も綺麗ですよね。もう私ここのコーナーいて、もうやめてってずっとね心の中でつぶやいてました。で、こちらもさっき紹介した鉢カバーのサイズ違いになるんですけども、こちらの色味もやっぱりオンラインで見るより色味が違って見えたので、オンラインの方がちょっと赤っぽく私は見えましたかね。個体差もあるかもしれないですけども、できれば実物見て買った方がいいかもと思いました。いや、もうめちゃくちゃ可愛かったです。あとこちらは大きなサイズになってきますけども、でも大きなサイズの鉢カバーって結構お値段することが多いんですけど、 IKEA ならお手頃価格で買うことができます。しかもどれも質感がとても美しいです。こちらはシーアフロンシリーズのニューカラーですね。めちゃくちゃ可愛い。このポコポコしたデザインいいですね。で、いくつか購入してきたものがありますので、次回紹介していきたいと思います。結構ねクッションカバーですとか照明とか買いました。9月14、15、16は IKEA にパジャマで行くといろいろいいことがあるイベントがあるんですけどね。いや、パジャマで行けるいや、どうなんやろ。私がいつも行く IKEA 港北店は18周年のイベントもやってまして、それも行きたいし忙しいなと思ってます。というわけで最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひコメントいただけると嬉しいです。またすぐ次の動画でお会いしましょう。